東京麻布十番です。打ち合わせに行ってまいりました。ちょっとですね、打ち合わせ抜けて、ちょこちょこっと食べないといけなかったので近所の、中華屋さんに行ってみたんですが、何を、まあ、餃子とか高いんですよね。700円とかするんですね、東京の。付け合わせというよりも単品扱いだみたいで、でもうちょっと早めにしたいのでラーメンを言いましたら、結構680円でリーズナブルでございます。で出てくるのも結構なこと早かったんですが、こう麺が細麺なのですごい、もうこれぐらいの麺が好きなんですよね。ちょっと縮れてるんでしょうかね、いい感じでございました。ラーメンというか、まあ、中華そばって感じですよね。まあまあチャーシューは標準的なもので、でこういうやつってあのラーメンって胡椒いっぱいかけたことあるんですね。胡椒かけたらこれがうまい。やっぱりなんかこういう中華そば系に胡椒っていいですよね。なんか昔のカレーにウスターソースかけるみたいな感じと言いますか。でこれ辛味噌を入れてみたんですが、これはこれで美味しいんですけど、あまり入れすぎると辛味噌の味ばっかりになるかなと思い、このまま食べましたが、場所はこの辺で麻布十番の駅から、まあ、ちょっと遠いんですけれども、まあこういう中華そば食べる機会があまりないので、まあいろいろ工夫されたラーメンもいいんですけど、こういうラーメンも大好きなんでございます。チャンネル登録はこちらでお願いいたします。また明日です。ありがとうございます。